テラスボイス。はい、プンプン丸くん、今日も朝からいい発声ですね。かわいいな。うるせえ、気持ち悪い。よっしゃ、今日は俺が一番先に白雪姫におはようを言うぞ。ハンドドハンドドおめえは朝から呪術をやめろ、コスクギ白雪姫。あー、みんなおはよう、おはよう。てめえ、ハッピー、なんでお前が白雪姫のベッドで寝てやがるんだ。愛しい白雪姫はいずこに。白雪姫が消えがったみんなおはよう。今日はとてもいい天気ね。朝ごはんできてるよ。はーい。はーい。俺たちの日常は毎朝こんな風に始まる。今の一部始終を見てくれたみんなは混乱してるんじゃないかな。同じ顔、同じ声をしたやつが俺を含めて7人。一人の女の子と一つ屋根の下で暮らしている。兄弟なのかって?俺は生まれてからずっと一人っ子だ。この奇妙な7人家族は7日前突然始まった。ここどこだ。びっくりした。俺、もしかして、魔女?そうだよ。リンゴ食べる?本当にいた。俺に魔法かけてください。ん?俺、なかなか女の子と話ができなくて、だけど、モテる男になりたいんです。リンゴ食べる?じゃあ。んだ?おいしからん!はい。本当に?はい。どんな風に?なんだい、はっきりしないね。はい。ひょほうめぇ。ちくしょう。ひどいね。なんて愛らしい造形なんですよ。知らなかったなんて、なんて肉肉しい。この人たち、どこから?魔法でお前の心を表に出してやったのだ。そうかそうか、まあいっか。俺の心?俺は喜びの感情。わっしょい。俺は怒りの感情だ。激おこぷんぷん丸様だ、俺。僕は悲しみの感情。暗いです。俺ね、楽しいって気持ち、ハッピー。僕は愛情ラブです、ラブ。僕は憎しみの感情。お前さん、人から好かれたいと言ってたね。はい。なら自分の気持ちははっきり言わないと。これちょうどいい。嘘でしょ、死ぬまでこれ。いや、7日後の満月の夜に好きになった人にこの魔法のリンゴを食べさせるんだ。そしたらこいつらは消える。そして今日は7日目の朝、やっと解放される。ふんふふんふふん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 。本体、今日は機嫌がいいな。ハッピーが歌歌ってるぞ。本体って呼び方やめろって。コビーって名前があるんだから。なこと言ったら俺たちみんな同じ名前だろうが。そっか。だって今日は7日目の満月の夜だもんね。え、知ってんの。そりゃ僕たちは君、君は僕たちですからね。おう。ちょっとみんな手が止まってる。いい加減仕事してくれない。ごめん。ただいま。それじゃあ僕たちは外で待っているから、白雪姫とゆっくり話しておいで。コビー君、お帰りなさい。みんなは?トイレ。大変そうだね。あのさ、少し話さない?うん。どう?最近。みんなといるとすごく楽しい。最初は不安だったけど、賑やかで明るくて。うるさくてごめんね。みんな君のことが大好きだから。迷惑じゃない?迷惑だなんて。私も大好きだよ。好き?うん。
ワッシャイ君は小さなことでもいつも喜んでくれる。目玉焼きの黄身が大きいとか、裏庭のお花が咲いた時とか。おう。プンプン丸君はね、私が殺されかけたことを話したら、すごく怒ってくれた。お城を襲撃するって言い出して、止めるのが大変だったけど。ごめん。クライ君は、家に帰れない私の代わりに一晩中泣いてくれたの。だから、悲しいなんてどうでもよくなっちゃった。うん。ハッピー君はね、いつもニコニコしてて、私といると楽しいって言ってくれる。何が楽しいのかわからないけど楽しいんだって。ラブ君はね、本当にみんなのことが大好きなのね。知ってた？みんなが寝静まった後、一人一人の寝顔を見て、おやすみのキスを。ご先駆君はいつも寝る前に、明日はいいことがありますようにって呪いをかけているの。それにね、私にお母様の髪の毛と藁でできた人形をくれたの。さすがに使ってないけど、ベッドの下にしまってある。俺の中にそんな感情があったんだ。そういうことになるね。全部コビー君がしてくれたんだよ。ごめん、俺ちょっとトイレ。おきれい。月が綺麗ですね。うるせえ。ん？何それ？愛してるのサイン。てめえ縛るぞ。ねえ、長くない？もしかして、だったらいいな。みんな、お腹大丈夫かな？なんだかお腹すいたな。何か。おかえり。おめん何してんだ。ちょっと風に当たりたいなって。それでいいんですか？白雪姫。白雪姫。どうして？リンゴ？倒れている白雪姫のそばに食べかけのリンゴが転がっていました。事情を知らなかった白雪姫はお腹を空かせてリンゴを食べたのでしょう。これは魔女からもらったリンゴでした。素性も知らない人からもらったリンゴでした。きっと毒が入っていたのでしょう。悪い魔女に騙されて、俺は大好きな人を死なせてしまった。8日目の朝日が昇った。俺の泣き声だけが森中に響いている。ガラスの棺の中で眠っている白雪姫の顔はとても綺麗だ。それなのに涙が止まらなかった。これは俺なんだろうか。そこへ白馬に乗った隣の国の王子が通りかかった。白雪姫の顔を見て彼も悲しんでいた。お城で弔いをしてくれるそうだ。こんな森の中で眠っているのはかわいそうだ。綺麗なお墓に入れてもらった方がいいだろう。白雪姫、これでお別れだ。よ、あれ、コビーか。生きてる。よかった。リンゴを喉に詰まらせちゃった。みんなはちゃんと噛んで食べようね。そうなの。こうして私は子供の頃から憧れていた王子様と出会い、幸せに暮らしました。よかったな。白雪姫は王子様と結婚するのが夢だったんだぜ。幸せになってもらいたいですね。末永く爆発しろ。
ねえ、君たち消えたんじゃなかったの？白雪姫は喉に詰まらせただけだったからね。じゃあ、今まで何してたの？あ、俺たちがいたら収拾つかねえだろうが。えへへ、そう。あ、うん、そうだね。ねえ、僕たちここにいてもいいの？僕たちのこと嫌じゃないの？嫌なもんか。